持続可能な金沢の未来へ、市民と行政の協働によって温室効果ガス削減に向けて努力しています。都市のグローバル化、文化の均質化が進む今日、金沢の役割は豊かな自然や生態系の恵みを生かした独自の伝統文化を受け継ぎ、さらに新しい文化を融合しながら発展していくモデル都市となることです。そのためには環境の負荷を少なくしていくことが大切だと考え、2050年二酸化炭素排出量実質ゼロを宣言しました。2020年 SDGs 未来都市、自治体 SDGs モデル事業に選定された金沢市。市民とここを訪れた人が幸せを共に創造していく街を目指しています。金沢市はエネルギー自立都市の実現に向け、何よりも次の世代を担う子どもたちをはじめとした市民への環境教育と普及活動を大切にしています。町全体を金沢次世代エネルギーパークと位置づけ、地球環境と調和した将来のエネルギーの在り方を市民も理解できるよう、再生可能エネルギーの導入などが進むよう工夫しています。家庭の再エネ導入支援で太陽光発電設備の設置件数は2019年度末で4700件、2013年度と比べておおむね倍増しました。豊富な水資源を活用した水力発電の年間発電量は市内の家庭における使用電力量のおよそ2割に相当します。また2018年に導入した指定ゴミ袋収集制度、いわゆる家庭ゴミの有料化によって燃やすゴミは 20% 減少し、資源化されるゴミは 7% 増えました。さらに2020年からはゴミ焼却で発電した電力を電力の自己託送制度を活用し、焼却施設だけでなく他の離れた市の施設でも利用することにより、再エネの地産地消の取り組みも始めています。脱炭素の課題は世界規模のものですが、行政だけでなく市民一人一人、また企業や団体などの取り組みを積み上げたものだと思っています。2050年 CO2 排出量実質ゼロに向け、小さなものから大きなものまで、それぞれが取り組める行動を増やしていかなければなりません。持続可能な金沢の未来を考え、さまざまな主体の取り組みを重ねて、ゼロカーボンシティを実現していきます。